大変長らくお待たせいたしました。最後まで楽しんでいってください。なんかどっかの演歌歌手みたいな方が一人いますけど。ありがとうございます。
ありがとうございました。セフォースハーリアと申します。ワノマンとも今日は、今年最後のライブということでね、振り返ると今年9回もちょっとステージ立ちまして、まあ、結構年いってるって感じかな。僕は行っちゃってるんですけど、この、はい、左右は行ってません。まあ下期というか7月以降はもう月1でライブやってまして、まあかなりアップアップで、個人的には僕も PTA 会長やってましてですね、PTA 会長とボーカルと、まあ、2足のマネジということでかなり厳しい後半でした。はい、まあちょっと来年はねもうちょっとセーブしてどうなんだろうやっていこうかなとか思ったりはしてますけども、練習新曲をなかなか増やせなくてマンネリで悩んでいるという感じで、1年過ごしました。今日は本当に皆さんあったかい雰囲気でね、今日素敵なバンドが、2バンド先に出て、同じ YOSHIKI 君のつながりでムーンストーンさんね、サザさん本当にエロさをちょっと感じながらいいな、もう女性がボーカルでエロい歌を歌うなんて本当にもうちょっと鏡かまいやなんか僕までエロこと言っちゃった、僕嫌われちゃうんでもうこれ以上言いません、はい。ということで、そんな感じで素敵なバンドが出て、それで2番目のバンドトリッキーさんね、もう昭和のなんていうか王道というかね、山本リンダなんて本当にもう僕リアルタイムではないんですけど、そこまでは年食ってないですけど、本当にもう山本リンダの狙い撃ちされたいみたいなそんな感じで見てました。今日どうしたんだろう、酒も飲んでないのにやばいな。やばいありがとうございます。まあこの僕なんで、ね、今日はクリスマスも意識して演歌歌手ってちょっと清さんに言われちゃいましたけど、もう開き直ってですね、クリスマスなんて派手に年に2回ぐらいしか聴けない衣装ということで、今日は来てみました。最後まで皆さんよかったら楽しんでください。よろしくお願いします。じゃあ、次はですね、まあ、唯一今日はちょっとクリスマスっぽいなしっとりしたちょっとナンバーを、私の方から歌います。よろしいでしょうか。はい、グローバー・ワシントン・ジュニアというサックスプレイヤーの代表曲です。 Just the two of us。 Those
て、なかなかなんかクリスマスって気分じゃなくて、なんかクリスマスの格好皆さんしてたから、してこればよかったですね。そうだね。ここはクリスマスみたいなのがあるんですけど。一人見つけちゃいますね。はい。はい、はい、ありがとうございます。はい、次の曲はですね、キヨが歌います。一応ちょっと今日はあの普段はゆかりがね、ゆかりさん、あの読み付けゆかりちゃん普段読まんなくてゆかりちゃん、皆さんゆかりちゃんって呼んでください。ゆかりちゃん、コーラスというかボーカルというかね、あのサポートで今日は帰ってきてくれてて、いつもはやらないんですけど、ね、もうやろうやろうか、はい、じゃあちょっと聞いてください。はい、インコグニートのナンバーブーツ。
では突然ですが明日は有馬記念ですね。チケット買った方いますか？馬券買った方いないか。興味ない。いないか。そうか。アーモンドアイってあの本命買いましたよ。もうめっちゃ買いました。年末ジャンボ買った人、あれ興味ないよ。ということで皆さんあんまりそういう爆竹とかやらないですかね。皆さん真面目な方がないのかな。やりましょう。当たるかな、わかんない、かなり確率低いと思いますけどね。まあ夢を見るのはいいかなということで、はい、買ってみました。じゃあ、次はゆかりとですね、ゆかり、ゆかりちゃん、ごめんなさい、気持ちが、あ、じゃあゆかり様がですね、それも曲さん、ゆかりさんとですね、ゲートでちょっと歌う曲、ロバータ・フラックと、誰だっけ、カニーハサウェイのナンバーです。聴いてください。3人で踊りますので、ちょっと真似して。
はい、踊りをちょっとやりますんで、皆さんよかったら真似して踊っていただければと思います。はい、聞いてください。ダン・ハートマンという、男性ボーカルのナンバーです。聞いてください。 Light My Fire。
あの、ま、前の間も言ったからあの今年大変あの流行したスポーツって皆さん言ったら分かりますよね。そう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 、ラグビー、ワールドカップすごい盛り上がりましたよね。日本ベスト8入ってね、ラグビーといえばこの曲を思い出すかなと僕は思うんですけど、あどうぞあ、昔あどうぞ、ゆかりちゃんどうぞいいのなんだ、昔あのあのなんか言うなって高校のラグビーのね、ラグビー部の山下真司が主演したあれラグビーじゃないですか、スクールウォーズね、はい、あの主題歌になった曲って皆さん覚えてます覚えてます。まあサビ聞けばね、絶対もうこれ皆さんの世代だと、同じ世代だったら覚えてるんじゃないかと思うんですけど、その時は日本の歌詞がコピーしたかな、うん、朝倉美紀ね、はい、そうだね、朝倉美紀がコピーした。で、うちは、一応洋楽のバンドなんで、原曲というかですね、ボニー・タイラーっていうハスキーなロッカーしましたよね、彼女の、コピーをうちのキヨがやります。はい、かっこいい曲です。このクリスマスの夜に原曲を持ってきます。かっこいいナンバーで皆さん、歌っていただければと思います。あ、はい、なんなら日本語で歌ってもらってもいいです。私サビしか日本語知らないです。あ、そうだ、夢に眠るヒーローなんとかでしか知らないんですが、はい、よかったら大声で叫んでください。ラグビーボールそのあたりに転がってもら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 ってWhat?
Thank you.
なんかすいませんって言っといて。あともうちょっと、電車大丈夫ですかね、皆さん。時計ない。はい、時計ないのにこうやってみる。すいません。サラリーマンのくせに。そうですね、その通り。あの最後のじゃあ曲もちょっとアップテンポの曲を実は一曲です。はい、今度は京都ですね。リュウとするナンバーを出場しました。皆さんもう一曲ちょっとお付き合いいただければと思います。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ダブルクワイトとアナスタシアのデュエットのナンバーです。プロの祈り曲です。聴いてください。バッドガール。